第4期ランマ戦決勝戦2回戦の模様をお送りいたします。実況の青ゆりかです。解説は引き続き藤島健次郎プロ、三浦智博プロです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは対局場の準備できたようです。第4期ランマ戦決勝戦2回戦のスタートです。立ち会人藤原貴博の合図で対局が開始されました。なお本日は一発ラドラのない日本プロ麻雀連盟公式ルールで半チャン4回戦を行います。2回戦並びからちいちゃに増田、なんちゃに内川、シャーちゃに岡崎、ベーちゃに佐々木、こちらの座順で開局となります。当局ドラはウーマンです。さあ、お二方引き続きよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、2回戦となりました。1回戦は佐々木が一人沈みというスタートで、そうですね、はい、上3人はねそんなに差はないんであまり気にしないと思うんですけど、久里さんがどう変えてくるかはちょっと注目していきたいですよね。何回勝負なんでね、まだ変えない可能性の方が高そうですけど、まあ、人によってはねもう絶対タップってやるって言って普段よりもかなり強めに攻める選手もいると思います。はい、さて、はい、全員あんま良くないですね。まあ、岡崎はドラメンズ、はい、一メンズありますね。そして、ドラドラですね。はい、そうなんです。全然良かった、失礼しました。むしろチャンスでした。ドラウマンなんでピンズの本一はありえないので、タンヤオで組むかどうか、初から行ったのはちぎれのトーンはね、親の現物ってことで後回しになりましたか。あ、でもこれ切るってことは結構単用じゃなくて、なんか普通のメンツとか、もしくはチートイツメインの進行になりそうですね。そうですね、だからなんかいい時だったこの地層残しそうとかあるじゃないですか。だからちょっともう状況の悪さをね感じつつの打敗選択になってる可能性はありますね。うん、佐々木ですよね。これは嬉しい。メンツって寄りになりますか。まあ、さんは単用なんでペンチマン払い、はい、関数数埋めた上がりに行きますか。トーンは2枚切れの牌。あ、でもやっぱりアンパイ持つってことね。じゃあ5、7って払う、ね、ちょっとピンズ高いですからね。ちょっと手配の価値が低すぎるっていう判断ですよね。ドラもありませんでした。使っちゃうのは守備力下がりすぎて嫌だと。これ持ちますね。ほぼリーナメですもんね。イースもね先に切っちゃったんですよね。トン安全牌のトン残して。ああ、そうでしたね、フリテンになっていますね。もともとこの手配がねそこまでいく手じゃないっていう判断でしょうね。はい、さあ3ピンを引き入れて3ピンと2面立つに。じゃあチートイツまだちょっと残してますね。手配の形的にはパーピン打ちたい手でしたね。ですね。ただ結局3層にくっついた時ってドラが1枚出ていく形になっちゃうので、 それはいらないから、だったらチートイツの可能性わずかに残そうと、ね、これでピンズの1通だったりも残りますね。もちろんメインはウーマン周り引いてきてピンフドラドラで両面リーチっていうのが理想です。そうですね。はい、さあ、ジーソーは残すのでしょうか。ギーソーが振り点じゃなかったらつもりそうなんですけど、ここで切り替えた。現物の状況とかあんま変わってないですか。ね、9万、あんこの9万が親の現物になったことと、2枚も持ってる3層が佐々木さんの現物になったことで、めちゃくちゃ状況変わってますね。広げやすくなったってことだと思いますね。さあ、親番の増田もチーピンを引き入れて一歩前進です。パーピンが2枚切れだったので単4イペコはなりづらいと。一気に上がりに向かってギアを入れたという感じですか。いや、ギアを入れたというよりさっきまではね全員に対しての安全牌候補のトーンを残しておかないと、はい、他から攻めが来た時にこの手配じゃ戦えないっていう形だったんですけど、今回はね他の人の比較的安全牌候補ができたことによって広げても対応できるっていう判断でしょうね。はい、あ、そういう変化があったんですね。内川、いい状況に合わせてオンを切り替えたっていう、はい、非常にバランスのいい選択ですね。内川さんらしいんじゃないですか。これは換算層の転配即利きましたね。さあ、親番の増田リーチときました。これはね、これないですよね。リーチ単用町は3層ドラドラの佐々木さんは行くとは思うけど、はい、他2人はねちょっと引き気味になると思います。ドラドラの佐々木さんもまだしっかりドラドラで使えるっていう形ではないですもんね。
佐々木は勝負していきたい場面でしょうか。じゃあ内川さんがレアン運送引いた時に、あ、これでも勝負で3走ありますね。危ないか。いや、ちょっと危ない、ちょっと危ない。イスソフリテン、ね、9万現物、この時のためのフリテンのイスソにすると思うけどな、内川さんはタイプ的に、はい。まあ、3層が切りやすいという情報ありませんもんね。そうですね。さあ9万こうして闇点だと思いますね、はい。内川振り点になりますが、椅子層転廃です。次の筋は多分打たない寄りになりそう。9万9万になりそうですね。こう受けた以上振り点の椅子層は、はい、2、3、4、5、6、意外とに山中いる、1枚ずついる。白は1枚入れ押していきます、うん。まあ、これはリーチの直前に切れているんで結構切りやすい範囲ではですね。テンパイしたけど外す、外す、うん、テンパイ外し、ドラドラがいつか、ウーマンパーマント入れ替えれますね。ドラ1になりました。ただどうせイースー層の振り点なんでつま上がりの可能性低いので、はい、ちょっとだけほぐすも考えてたかもしれないですね。リアンサーが通ったんですよね。9万切っておいて変化見たのも若干止まった理由にな気がします。リアンサーが現物になったことによって、うん、回りやすくなったんですよね、はい。あー、最後の3層はここにシャンテンはキープしてますが、お、これ追っかけますか。ここはリーチと行きました。佐々木リーチピンフドラドラ、ピンチか。待ちます。チーマンです。チーマンもでもそんなに簡単じゃないか。結構持たれてますね。チーマンは3枚持たれています。まだ1枚、1枚1枚。そしてスーマンも1枚いるね。2対0、はい、共通安排がローピンだけですか。あるロピン。ここで交代ですか。ローピンだけっぽいですね。はい、ピンパーマンが、パーマンがワンチャンスか。スーピンもワンチャンス、リアンソーもワンチャンス。ローピン抜くと思いますね。いや、ローピンだと思います。ローピン抜いて、はい、スーピンいったらかっこよすぎるけど、まあワンチャンスね。ローピンがね、そうですね、いいピンが切れていて、はい、うん。うわ、内川ここはでも考えるってことは打つかどうか考える。ローピンですね、はい。でもここは現物のローピン、ここも切れないですね。チーピン、ここの方が切る範囲きついか。チーソーのノーチャンスで9層アンコートシですね。チーソー4切れ、はい。佐々木さん復活なるか。いや、ここでね、佐々木さんにとってはめちゃくちゃ大事な局面ですね、はい。あと1回ずつ、スチはいるんですか。はい、2枚、2枚も残っています。数枚、1枚、1枚、1枚、筋になった。これが最終手番。あ、耐えた、耐えましたね。あ、内川さん、中点取れ る。ローマンは、ローマンは全然切りづらい、通ってない、全然通ってないのでやめます。はい、佐藤院局は A、増田、佐々木の2人転廃で流局となりました。いや、久田さん上がりたかったですね。はい、そうですね。佐々木の上がりは A1 牌に眠っていましたね。ただね、増田もまあ流局して一安心と。増田さんも決勝バランスで即りになりましたかね、これね。ちょっと増田サブロソに代わって最後のローソを捉えることは一応できた可能性あるんですけど、まあ納得してると思いますね、これは。はい、リーチ打つ方が強いと思います。レンチャン率は即リーチの方が高そうですね。そうですね、決勝バランスといったところですか。ダブトン統一、あとはあまり良くないけど第一で難しい。ペンちゃんから払う、こうしておくとソースの本一に伸びる可能性もあるですね。ここは 1、2、3、 どっちかの8か自敗か。初、あ、結構内川さん前のめりに選択してますね。前半はシャトン局1本場、行卓は2本、ドラリアンピンです。これは狙いたいですね。パーソー9層からポンするかは人によりそう、うん。そのパーソー9層、内川のもとにしばらく手に残りそう。あ、パーソーなくなった、なくなりましたね。ちなみに藤島さんはパーソー9層どうしますか。ね、難しいな、やっぱり。あ、スーピン重なった。今この状況でしょう、うん、スーピンが重なる前、ね、そうですね、際どいですか。泣かないな、泣かない、うん。
りまで行きたいもん、ダブトンだとね。さあ岡崎バーピンを仕掛けていきました。仕掛けてこの形、なんか問い釣ってる自敗が、はい、おたかぜとかだったら行っちゃうんだけど、ダブトン絡みはやっぱ上がりまで欲しいから、うんうん、ブラフには使いたくないかな、うん、もったいないボケが出ちゃうと、うん、なわけね、それでもね上がれちゃう時はあるはあるけどそうですね、特に決勝だとちょっといつもよりは軽いですもんね。重たい牌が結局、まあ結局最後まで出ないパターンとかも増える。お、はい、ダブトン出た、泣けました、まあね、マスダ。まあ強卓2本もあるし、はい、今月に勝たなくても価値は高いですね、はい、そして、内川が A、 はい、いいジャンテンです。ちょっと岡崎さんの仕掛けめちゃくちゃ積極的でしたね。そうなんですよね、2枚目とはいえ、はい、もう積極的にリチボ2本狙ってますね。取りに来ましたね。岡崎は単用、そうかそうか、標的がね2本あるから、はい、うん、っていう理由が強そうですね。こう積極性のある仕掛けでした。でもめちゃくちゃいいと思いますけどね。あの段階で仕掛けとかないとほぼ折りになっちゃいそうだったんで、うん、はい、さんドラのリャンピンどうなるかですよね。2人が仕掛け、あ、2人ですもんね、仕掛けてんで、そうですね、下手にドラのリャンピン切りたくないし、まだリャンシャンテン、うん、ブロックが足りないのか。ウーソーチーで食い伸ばしとかはありましたかね、これ、まあ、僕そもそもパーピン泣けないのなんですけどこうした以上泣くかもしれないですね、はいはいはい、もう知らんつって、うん、確かに。リャンピンが3枚目だけど、これはリャンピンがドラなんでつもぎりになりますね。お、これはナイス。これは嬉しい。さすがにローソ切っときますか。切っときますかね。チョンチョン。はい。あ、両面できた。いや、振り点。振り点か。ん？ただ残しましたね。うん、そうか、今関連マン払っ、うん、開ったとこだったんですね。しかも今3万切れでしたね。そうですね。本当だ、ちょっと意外な選択、うん、まあ、ただ佐々木さんの守備が強いことは踏まえての選択には見えますね、はい、数万ローマの地位はできないけど、あ、なんか2万切って数万ローマの地位できないけど、地位万切っておけばいい数万の振り点地位だったり、はい、さあ岡崎が3ピンを仕掛けて A 転敗です。変わってたんで関ローマにするかね、短期選択かで、はい、選択ありました。微妙なとこでありましたけど、ここはウーマン短期を選択、単位をドライチ、ウーマンから聞いたかったけど、あ、ウーマン9万も3切れか。確かに増田さんがまだいいシャンテンだっていう読みができれば、はい、か、あの短期に受けて一旦危険なウーマンから切っておいて、はい、ピンズ変化とか狙いたいですよね。うん、まあ、なんか間を取ったって感じですよね。瞬間ローピンの方はかなり安全高かったので関ローマに受ける手もあったんですけど、やっぱり短期に受けておくとウッパーソーだったり、はい、ピンズ4から7まで何引いてもね強いテンポになるので、後継変化が強すぎるね、これちょっと、うん、なるほど、チーマンが上伸びたんですね。さあ内川、うん、なければ2万か、チーマンが2人に通ってる、で一旦チーマンから打って、ただパーマンが3切れか、あんまりやる気はなさそうですね、内川さん。久田さんもやめちゃう、一歩前進、リャンマンにした、これは大丈夫、リャンマン手出し、ちょっとスライドっぽく見えるか。いやでも4の統一パターンとかもあるから、さあ4はもっと、これで岡崎が3面ちゃんですよ。ウッパーピン、チーピン間違えましたね、狙い通りですね、岡崎さんはね、はい、ただパーピンはね自分でポンしてて1枚切れなんで待ちは増えたけど5と6待ちですよね。これはパーソーか急速切りたいですね、振り点含みですけど、チーソーも振り点と、これは立つ切り替えをするかどうかですけど、チーマンは打てるけどローマンがちょっと切りづらいと思いますね。増田さん換算マンからサブローマン全然考えられますね。パーピンはね自身で切っちゃってるから、そんなにもう上がりに対しては色気はないですけど、どう粘るかですね。粘れない気がしますね、これ、まあ、一旦チーマン切るわけじゃないですか、サブロマが通った時用にこうするんじゃないですかね。
さあ岡崎先制点牌を入れています。町は佐々木さんはべったりをやめましたね。これも振り点あチーマンがもう全見えか。これは岡崎さん警戒ですね。はい、うん、さあ上茶の久田さんにこんだけ受けられちゃうと。そうですね。そしてはい、佐々木がじっといついちゃってんに、まあ、厳しいね。久田さんテンパれなさそうだね。そうですね、増田、ね、のテンパイできる範囲がなかなか少ないというか、もうほとんど残っていないというか。あ、積もりましたね、もうね。はい、うん、岡崎ウーピンのツモタイヤオドライチです。500戦は600、1100の上がり。ですね、積極的なパ、うん、的なパワーピンポンめちゃくちゃうまくいきました、ね。はい、そうですね、決まりました。逆に増田さん、ツモがちょっと効かなかったですね。ナブトンはね、ポン一択だとは思うんですが。はい、早めにね、泣けたんですがね。さあ、とにかく親番内川です。今引いてたか、うまくいけば上がりまでは一応あったはあったのか。ドラはトン。さあ現状、2回戦となりますが、あの藤島さん、あの優勝スコアや着順のイメージといったのは決勝でどんな。ですね、はい、決勝のことは僕より三浦さんに聞いてください。あのじゃあ三浦さんにバトンタッチってもいいですか。結構適当なこと言っていいですか。はい、僕はあんま気にしないです。あ、最終的なボーダーとか、うん、なんか、はい、トップを何回とか、はい、あんま気にしたことないです。正直僕もそっち寄りで臨んだんですけど、まあまあ結果が伴ってないんで何もわからない状態です。僕も今のところそうやってるっていうだけで全然自信ないです。あまり意識はせずに。そうですね、うん、まあその、はい、トータルトップとのポイント差は考えますよ、もちろん、はい、例えば今で佐々木さんだったら1回戦終わって、うん、まあ、26.5 ポイント差トップの岡崎さんと離れてるな、じゃあこれ1回トップラス浮き沈み次決められたらきつくなっちゃうなとか考えますけど、うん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 、そこまでですね、まあ、4回のね短期勝負なのでそんなに気にしてる人はいなそうだとは思いますけどね。スコアだったり着順というよりも距離感という感じですね。トップ目との点差、自分の置かれてる位置だけ考えながらっていう、うん、感じだと思いますけどね。適当なこと言っちゃうとそれすらも気にしなくてもいいかもしれないですもんね、このルールだと。どっかで大きいトップ取っちゃえばいいって考える人もいそう。はい、すごい選手権。はい、増田ちゃん付けです。ただここは内川が仕掛ける。動いたってことはこれ、はい、ちゃんと支配動けるんじゃないの。まあ、でもトン、トン、トン短期コースですもん。トンはなかなか打たれなさそうですよね。ハクはもう次切られてもおかしくない。はい、さあ増田この手つもぎりたい。つもぎった。これちょっと本質っぽさも消えて、うん、まあまだ消えないですけど、ね、まだ消えない。まあでもこの後自敗連打ですもんね、うん、なんか他の色の気合で残すとかしないと。さあ増田この手、まあ、でもトーンがもう今持ってる2人相当切らなさそうですね。あ、佐々木もですか。内川さんがね白昼重なってトーン勝負打敗にすることはありそうですけど、久田さんがトーンを選ぶことって相当なさそうなんですよね。結構最後まで、はい、抑え切りそうなぐらいの手配、あんまり自身の手に価値がないんですよね。見れないということでしょうか。リアンスはね3枚目でしたね。若干薄いから動いたとも取れなくはない、はい、マンズ。内川さんはペンチピンチなんでチャンタが順ちゃんをつけないといけないんですよね。だからこのパーマンつもぎりになると思いますね。はい、つもぎりとなりました。ただ親番なんでやっぱりいざとなった時のね親権維持があるのでちょっと迷ったって感じですよね、うん、はい、スーソーはつもぎり。ターツは垂れてますね。そうですね。さあこれは一枚切れか。トンパクはとにかく切りづらいですね。おーっとちょっと面白くなってきた。はい、ただ初を泣ける可能性が出てきましたね、増田さんは。そうですね、岡崎が進むとなれば出るかもしれません。これはあー、パクか発動、うん、いや、イーピン、イーピンか、なるほど。さすがにきつそうな気がします。ドラ表示に1枚、捨て牌に1枚、切りやすかった。
これ内川さんがこうなっちゃうともう全部切らないが出てきそうなんですよね。はい、やっぱ、まあ、から切りか、まあ、1個重なってどうか。あと老僧も来た。行っちゃいますか。行っちゃいますか。これは初初でいいですか。スワンコ1本でね、縦1本。いやでもバランス良かったですね。実際ハスポンで、そして増田の星6球層かなりガードしてますね。9層もそうか、はい、いやここで9層も流れちまったということはですね、もう内川さんイーマンリャンマン、あまだ行く、9層は打ち抜いた、点点取れるけど、いや岡崎いきなりつもりスワンコいいじゃんって。あ、チーソーはもちもちでしたね、うん、ただロウソーいますね。ロウソー1枚、はい、ウーピンも1枚。ああこれでツモ数がなくなって、はい、仕掛けはありませんでした。うーん、まあそうですね、急走スルーしてますからね。急走ウーピンポンだとね、パウッパースで役なしになっちゃうのもあって。さあ、ハクが出た。ハク出た、出ちゃうんだ。マスダイシャンテン、そう、現物。いやこれ普段の内川さんから考えられないぐらい強いですね。そうね、あ、そうなんですね、うん、もう発が切れないと。でもにしても急走つつ、そうかそうか、取った後なのか。取ってないですね。そうですね、取ってないね。白の前ですね、取ったのは当たりますね、はい、ちょっと急走危なかった、危なかった、うん、一打でしょうか。パツ切らないにしたら、まあ、まあ同じ無筋だったらウーソを打ってね、チートイツ、まあ、次ウーソ打つのかな。じゃあ岡崎さんは、あ、さっきウーソ取ってなかったですね。そっか、じゃあどっちか選べなかったから。選べなかった、これあれなのかな、見え方だ。あの内川さんピンチピンチでピンズ余ってるっていう風に、でしかもね、ションパの白打ったから、ピンズ本一親の内川さん怖いが先に来てる。確かにピンズも切れないですね。となるとすごい切る範囲ないですね、うん、そうですよね。そうかそうか、小山の内川いなかったらウーパーピンあたり切りそうでしたもんね。5と9両方切ってチートイツで粘ろうっていうプランだったんですね、うん、岡崎さんはね、はい、ピンズ叩き切りますね。これは叩き切りました。で内川さんのイーマンリャンマンって出し見て、あ、じゃあピンズはいけるのかってなりそうですね。そっか、それもあったんですね。これはシンプルに増田さんにウッパーマンの可能性ありますけど、まだありましたけど、ね、増田さんもね、その両面地位から入ったクポンなんで役がもうあるから、ドラドラとかに打ちたくないから、これはなんか嘘嘘って言った方が良さそうでしたね、岡崎さんはね。そのもし、ま、その想像以外で上がるときって結構結構ドラドラっぽいですもんね。リアンスチーから入ってるからね。ソースの方には十分考えられるけど、そうなってなかった時はなんか他で打点の理由がありそうですね、はい、確かに。ということで内川さんもウーマン途中で止めてね、もう完全に抜いちゃいましたもんね。ピンズが良さそうだけど嘘になりますかね。あ、嘘か、はい、うん、大丈夫でしたね。さあこちらが配定となります。佐々木さん一応詰まってるのかな、中筋と松田さんの連立。佐藤2局は全員の点で流局となりました。いや増田さんはね、うん、あんまり入れるような手じゃないんだけど、あまりに重たすぎましたね。そうですね、またね内川さんのピンチがあったせいでね、たね、他の人の役割も重くなっちゃったせいで転敗まで難しかったですね、うん、それこそリアンウソチーせずにチートイツにするぐらいしか思いつかなかったですね、うん、でもそれはそれでね、内川さんに自由に打たれて転敗だったり上がり取れてかもしれないんで、展開変わるかもしれなかったですね。どっちがいいかわかんないですけど、アリアンス我慢すると6球層と吐くかな、流れちゃったんだね。はいはいはい、そうだ、2枚はね、2枚はよく吐けたんだね、はい、難しいね。佐藤さん局1本場です。親番岡崎ドラローソー4と1、あんま良くない。上の岡崎さんがまあまあ単位で、はい、形はまずまず層を1枚
使い切りたいですか。佐々木はピンズと自敗が多い。一直線っぽいですね。ここも4トイツ、そうですね、4トイツ目、かなり1トイツ寄りになるか、まあ、一応ねドラのローソを引いてくればリーチ対応ドラ1っていう高打点があるだけに、一応端のリャンピンから、まあ、そうそう、リャンピンポン発進だ。はい、リャンピンから仕掛けてきました。マスダ積極性のある仕掛け、これは結構僕が好きな仕掛けですね後付けなんだけどポンから入ることによってね、その、はい、対応させる牌が多いことと、はい、自身の手もまあまあ育てばトイトイの可能性もありつつ、まあ、めちゃくちゃうまくいってリーズもチューンドライチっていうめちゃくちゃ限定的な漫画はあるんですけど、ね、あるはあるけど、だそんなねのんびりやるくらいだったらリャンピンポンしながらトイトイ狙いながら相手にプレッシャーかけようと。嬉しい、うわ、これは持って待ってた間急ぎちゃいますか。酸素払いたいけど、おお、いいんじゃないですか、3からだけど。少なくとも上茶の久里さんにはプレッシャーかけられそうですもんね。ですね。ただ佐々木さんはね結構手が悪いんで、さあ岡崎は、この甘露ピッチから、ね、同金の部分を仕掛けて親番だけにね、はい、もう増田さんに仕掛けを入れられてしまったと。なんで速度対応もありますね。あ、ドラ引きだ。でもただバックになってしまったが、これはもうほぼチュンバックでいきそうですね。はい、あ、かなり薄いところ引きましたね。ただパーピンが握れなんで依然として結構厳しいですね、はい、最後どう受けるか。イーシャンテンドラそのもののカンちゃん持ちになりそう。難しい。ドラドラパーピンが握れじゃなかったらね、いろいろやりありそうなんですけど、ドラドラ固定したか。固定しましたね。決勝だから難しいけど、いろいろあったねこれもね。もう何がいいんですかね。選択はつもぎりじゃないですか。あ、つもぎり。1位から入って対応したんであれば、打点にこだわらず上がりやすさでいくべきかと思います。はい、勉強になります。1回戦目トップだしね、のんびりパーピンとか打ってる自分が恥ずかしいです。なかなかなんかドラをね自ら手放すのって思いきますよね。確かにリードしてる親番でやりすぎか。まあ実際切っていれば今テンパイが入っていたっていう感じですか。でも枚数でペンローワンにしちゃいそうで、はい、ここにあんこだから、うん、私スチソです。あ、素晴らしい、スチソになりました のんびり成功。上に上がれたがそこパーピンパーピンからってことか。相当スピード落ちますけど、ね、上がれた、ごっこ上がれたよ三浦さん、さすがです。わかんないですいや相当上がり率落ちますけどね、パーピンは。でパーピンもある。あともうウーピンが4切れな、ね、ウーピンローピン4切れなんですね。そうか、じゃあピンズの伸びは見えないと。あ、ね、あ、マスダもドラドラ。マスダさんはタイヤオに戻りました。はい、やっぱスチス上がれます、上がれてません。そうでしたね。これはパーピンパーピンになりますね。はい、2枚切れのパーピンです。さあマスダ目いっぱい。さあチュンチュン手出しが入りましたね。どう見えるかな。やっぱりねポンから入ってるんで、トイトイ含みだったらチュンって欲しい、ね、使いたい牌なのにそこを切ってきたってことは、やっぱりドラローソナナもあって単位を本線になりそうですね、うん、チュントイトイだとね 5-2 ぐらいからありそうで、はい、それをやめたってことは、うん、それと同等か単位をドラ1ってことはなさそうとか出てくるのかな、はい、うんうんうん、ローピンなしなのでピンズ払いになりますね、これはね。あ、関西だったんじゃない。増田さんちょっとこれは不注意かと思いますね。インシャンテンだし、関の一手だったと思います。スピもワンチャンスだし、関しやすいとこですね。はい、お母さんが
さあ、そんなこんなで内川の手も、はい、手が進んできました。白くはなったけど、まあ、レアンマンが現状通る範囲ですけど、あ、もうより慎重になのかな。岡崎さんには地位とかされておかしくないですね、一応。はい、まあ、でもさ、リアンスも同じか。まあ、最終的にどう粘るかみたいな、どう粘るかみたいな選択っぽいですけど、テンパらない。そうですね、やっぱりこういう場面でその岡崎さんとの対戦成績がみんな少ないから、はい、読みが結構聞きづらいってなると思うんですよね。どういう入りなんだろうみたいなね。増田さんはね、ある程度みんなやってるから、どのぐらい、お、テンパったよ、すごい嬉しい。老僧なしのパーマもなし。そうですね、だけど一人テンパイ濃厚だね、これね。現状一人テンパイです。なんかここまで岡崎さん展開いいですね。展開いい、はい。岡崎の上がりは残ってはいませんが、一人テンパイ、まあ、どっちか打つでしょうね。ヒューマンつむぎり、ちょっとだけパーマンの方が安全で高かったかも。との3局は岡崎の一人テンパイで流局いたしました。ヒューマン手出しだからね、カウンワンとかは一応ある。そうですね、うん、さあ連チャンに成功、トン3局日本馬です。わかんない、ね、その前の、うん、単用に切り替えた時9万も手出しだったからね、増田さん。確かに、そうっすか。チュンの前にリアンマンスもんね。で、うん、むしろ関連してなさそうか。うん、うん。際どいラインでしたね、うん。シャンポンが同じぐらいだったんで。さあ、畳みかけたいところ。で、ハイはまずまず。はい、ドラが1枚、初が統一。両面ターツも豊富です。第1打はいいそうから、いや、久田さんずっと悪いですね、うん、そうですね、あ、マスダなかなかいいですね。はい、まずまずドラガウーマンの時のスッチマンリーチ以外はもう全部防戦一方って感じですもんね。なかなか先手を取れない手配が、うん、ちょっと燃えてたら重なりました。燃えてた、重なった。さあ2回戦トン3局、現状は、1回戦目にトップだった岡崎が、1人浮きの状況です。まあ、まだトン3局なんでね、はい、誰もそこまで焦ってないでしょうけど、岡崎さん目線はここ畳みかけられると一気に優勝近づくんでね、うん、初動きましたね。そう、初仕掛けました。これもブロックが足りてて、ドラの部分が愚形なんで、はい、仕掛けやすい配置だったと思います ね。結局面前でも関数素が急所になりすぎるんで、はい、仕掛けてからドラ重ねた方が手っ取り早そうですね、うん、こうだって狙うにしても、まあ、仕掛けが有力の手、うん、に見えますね。だとは思います。親番というのも込みで、はい、お、嬉しい。ドラ表示、はい、関数そう。ピンで差し棒を狙った、面白い面白い3万ではなかったんですね。形はもう圧倒的に3万でしたね。3万の方も効くし、はい、ですけど、打点をもう一つつけに行こうという狙いですか。うん、まあ、両面でね、比較的余裕があるので、はい、ちょっとだけ打点見たって感じですけどね。まあ、結局3ピン両マンがそこまでポンしやすい牌じゃないっていうのも大きそうですね。ですね、両ピンも1枚切れてるし、泣けやすい牌かそうでないか、うん、両ピン関係ないか。あ、この手順ならウーソー引いても残しそうですね、一回。それをしてるか、うんうんうん、いや、他の人が進まなくなった。そうですね、止まってしまいましたね。なんかそう、岡崎さんの仕掛け、はい、他がね、止まるんだよね、はい、何かこう、うわー、狙い通り、狙い通り。そしてウーピンが、はい、ニヤマだね。高めはウーピン、リャンピンは1枚しかいなかったから、岡崎リャンウーピン待ち。これどう見えるかな、その皮結構濃くて、はい、うんうん、マンズ1枚も打ってないところで今ね、初一泣きからマンズの ローマンが余ったように、ようやく1枚出ましたよね。自敗も切ってないから、はい、
マンズ本一に見えちゃう人はいるかもしれないよこれ。ポン出しの3品だけですね。しかもデータが少ない打ち手だからね、はい、うん、マンズの本一にだけは打ちたくないっていう心理が働きやすいねこの場面は。どうしてローピンか、ローピン3品って出し、確かに全然おかしくないですね、うん、とどめに手出しして、手出し入れました。マンズ支払いを打たせねえぞってやった方がいいですよね。でこのトンは相当打ちづらいです。打ちづらい、つまり、はい、ということでローピン切り、ドラク付き1本にしましたね増田さんもね。近川さんもシャアがションパイなんですね。結構打ちづらくなってるはずですね。あ、鈴木さんは、はい、トンがあんこたら降りたくないけど、エーシャンテン、ただね、マンズの部分が2ササなんだよね。あ、これどうする、微妙、行くか、行った、行ったトン行った、一番行きたくないテンパイでしたけどね。町は閑散堂です。ダイヤを縦でもないつもり、三コケでもない、ドラ絡みでもない閑散層が、ただトンは目立ちますよ。はい、強く行きましたね。さん、リャンマン切りづらいですね。切りづらい、6を置いた後にね、9つもぎりの後最終手出し数万なんで、そのリャンはそこまでなんですよね。初ポンした後に浅田さん数万ポンしてないので、2のシャンポンがすごい怖いんですよね。224から4打たれたように結構見えるか、うんうん、見えそう。ドロ引きかテンパ入ったら、入ったら、まあ、それでもね、勝手が勝手になるから、うん、ただ以前リャンウピン減ってないですよね。減ってない、どこにも行ってない、はい、まあ3枚だったんでね、うん、そんなにいたわけで、お、3層打ち抜かれた、増田さん上がった。さあこの3層、増田の上がり、ダンヤオです。1300は1900の上がり。あ、なんかよく見ると増田が貸し切りました。足りないですね。足りないか、うん、意外と見えてました、うんうん、で46手出しで9先切りで、じゃあ4の余ったあたりで違うかってなりそうってことか、本一ではなさそうだけど、じゃあどこ待ちって言われたら、バリアマンのシャンポンありそうですけど、これ増田さんいい上がりに見えますね、うん、あのレアウピン止めた形でね、ローピン道中つもあの切ってね、ウーピンジャント固定してからのくっつき1本からトン勝負してて、しかもさっきの理論で、うん、レアマンシャンポン怖い相方を探すとトン一番手っぽいです ね、 そうね、うん、めっちゃいい上がり。さあトン4局です。親番佐々木、佐々木にチャンス到来か。すごい、もうやきましたか。ドラは小そうです。ここは3と1、ドラがある分ね、一旦普通に進めそう、うん、さあドラ受けあります。満席とメンツは岡崎、シンプルに。そしてこの手佐々木です。いい層つもぎり、3層立つなんかいらないですね。いや圧倒的、はい。ちかさん4トイツ0メンツ、ドラ浮いてる、チートイツになっていきそうですね。このトイツが増えたけど、ね、ここはメンツ手にしましたね。9ピンチが増えるでした。マスターさんちょっとお休み気味ですね。難しかったですね、チートイツ残すか。ドラ受けはあるけど、ドラはあるわけではないのでね、うん、こうチートイツ残しそうには見えました、うん、いや今日ここまで佐々木の上がりってあったのかぐらい結構苦しい展開かと思いますが、佐々木さん上がってないですね、そんな気がします。もうこの手逃したくないですね。これはまあ少なくとも折りはないですよね。上がりたいわ、嬉しいの来た。ゴロチも見えるか、いや嬉しいですよ、嬉しい。そうですね、もう単品ドラ1先制できれば何でもいいか、はい、何でもいいです。これはサブロースを引かなきゃ何でもいいです、うん、サブロースを引いてもね、変化あるからテンポで取りそうですし、サブロースは一番嬉しくないの引いたけど、ね、うん、取ってからのマンズタメンちゃんとかレアンパンマンとか引きたいですね、はい、そっち袖た点がつくか、うん、一旦ローピン短期単用ドラ1です。いい数値、マンじゃ物足りないですもんね。
でもチーマンなら行くか。小崎さんは固くなにメンツテですね。イーマンじゃなきゃいいか。うん、イーマンだけは嫌だな。ただ致し方なしですか ね、 ね、形で。ローピンの馬強そのものが結構良くなってきたから、はい、どっかでリーチもう考えてるかもしれない。まあ実際ローピンはここに統一なんで、C2 って、ね、統一になっちゃってるんだけど、市川さんイーシャンテンスね、山には残っていません。小崎さんのローピン結構打たれてもおかしくない状態でしたけど、はい、今連想の統一落として手が進めば回避ですけど、危ないかも。佐々木さんにとってもこれ2あの3球であんまり倒したくはないはずなんだよな。市川はチートイツイーシャンテン、これローピンになるかも。危ないか。3球法順になっちゃうかもしれない。いや、硬い。あれヒピン、これはどういうおつもりでしょうか。統一落としをね2回してるから、はい、チートイツは結構見切ってるかと思いきや、うん、アンコッタイピンはけどもう降りたい手なのかな。もう手牌の価値が低すぎるので、あ、基本受けなんだけど、スッチーソー、はい、ドラ引きましたよ。いや、スーソーでも高い。ドラもいるけどスーソーだ。スーソーだ。スーソーになった。捕らえた。ダイヤオピーフイペーコードラドラ12000。小崎さんの主張としては結局もう降りたいような手配なんだけど、一応5、6、7の3色になった時だけは前出るから安全牌の箱を残して、もう E ピンを先にあんこで落とすぐらいの感覚だったんですか ね、 ね。いや、佐々木が決めました。1万2000の上がり。ようやく眠れる方位が起きちゃいましたね。もう起きるの早いですね。ちょっと早いですよね。2回戦のトンバじゃちょっと早いです ね、 ですね。もう一半ちゃん寝ててもらいたかったですね、バランス出しは。いやー、この人つながりで ね、 で目覚めてしまったかもしれない。ドラチーソーに対して数層でね、闇点で高いパターンってああいうのなんですけど、しかさんもチートイツイシャン点だったから打ち抜かれたんですけど、いやー、まあ高い闇点捕まるのはちょっと市川さん不運だったかもしれないですね。そうですよね。そう、それぐらいやっぱりリーチ来てくれるでしょっていう状況ではあったんですよね。廃止がちょっと不運ではありましたけど、はい、そうなんですね。卓上で気配出てたのかな。さあ、トン4曲一本バチスドラウーマン。まあでもローピンチーピンは明確に出し出したもんね。うん、確かに。あ、そうですね。まあでもその瞬間ってやっぱりテンパってないことの方が多いかもしれないですけど、はい、でも引っ張ったのか。あ、でも途中安全牌が重な入ってますもん ね、 ね。まあちょっとちゃんと見てなかった、すいません。まあなんかペーだったりご自配、うん、チーピン何個か切った。そうね、チーピンの後ローピンちゃんと見てればだけど、岡田さんも白にあの統一の白がね2枚切れだったのかな。2枚切れでした ね、 ね。そうだから白に行ってかけても良さそうだった、うん、E ピンも無筋だったから。あ、さあ岡崎が G 装置してソースの本一に向かいます。いいですねこれは。お、増田はピンズが寄ってきた、うん、いろんな対決になりそう、はい、ソーズ対ピンズ、ね、ここはマンズ、ソーズ対マンズ対ピンズだ。マンピンソーに今度は囲まれましたね。佐々木さん、佐々木どうなるか。佐々木さんもちょっとマンズっぽかったんですよね。そうなんですよね。マンズはやや多いってことはマンズはちょっと弱そうですね、現状。あ、枚数持たれている。マンズはチャンス。面前で仕上げることができるのか増田。ピンズとソーズがいっぱいいそう、山にチャンスですか。そうね。あ、ピンズ、いや増田さん大チャンス。あ、シは動けた。はい、ペイちゃん岡崎が形は岡崎さん有利。うん、いいだけど打点はね大差そんなにない。増田さんはなんちゃか。いや、増田さんも面前じゃないと打点はつかないのか。泣きたくないですね。そう、まあ、とか泣かないでしょうね。泣かないね、これはね。いいペイコーが崩れちゃいますね、うん、2枚目もスルーしたいぐらい、うん、もうくっつきを求めて、うん、さあどっちが先手取れるか、はい、いや本当ね2人ともいっぱい関連牌山にいるんですよね。2ピンが3切れですけど、E ピンも3ピンもいっぱいいるし、まあ、こちらもですよね。小崎さんのね、あ、2ピン4枚目見えちゃった。ちょっと増田さんは嫌な感じ。はい、そうね。もうあ、でもこれでいい、これでピン右、これは E ピンになりそう。先に初を切る手もあるか。E ピンが良すぎるんで、はい、危険、危険牌の発を先に切る手もあ
あるからもちょっと迷ってたと。現状は5678のくっつきの形ですね。はい、ということは、ね、金の上引けばなんでも天敗。さあ岡崎天敗。このイースウソ強すぎ。強すぎ。世界一強いイースウソ。世界一いただきました。マジイースウソ。おお引きましたよ。引きましたよ。これはウッパーピンウーピンウーピンペイはあるけどパーピンもあるのかな。ウッパーピンペイっぽいじゃない。ウッパーピンペイだね。わパーピンもちもち。ウッパーピンペイとなんか他にある。ウッパーピンペイ。他ではないか。なさそうですね。久里さん、ああそっか久里さん受けてるのか、うん、今来たそうだね。さすがさすがドラム打ってこれで増田さんもね目立ちますね。そこそこ入ってんのは目立つ。ああいいそう。まずは内川がつかむ。でも内川さんね急走も打たなかったんですよ、はい、もうやっぱ下茶ってことで受け始めてたんですよね。かなり受けていましたね、はい、はい。じゃあ世界一強くなかったですねということなんですよ、うん、他からも出たら世界一だったんですけど、うわスレスレ入り目パーピンペイは結構薄そうですね。パーピンなし。そしてペイが1枚だけ1枚ありますね、うんうん、あそっか、うん、いいそうそうまだ4枚いるもんな。4対1ウーピンもないんですね。一応ローピンとかから引けば数アンコウの、ね、変化とかがあったりするのかな。数ピン引いてのサブローキューピンとかも嬉しいですね。うん確かに。ただここは岡崎がうわ3ピン。これは関数ピンにできるけどしないですね。関数ピン絶好に見えてたりして。あなるほど。その手はありますか。いやただスムスの変化もあってこれはズッパーピン切ると関数ピンになるんですけど、はい、実はこの関数ピンにした方が枚数が増える。上がりが増えますね。おすばらしい判断。和強にね、はい、これすごいですね。特化した選択ですね。これは2枚増えた。いやこれは完成ですね本当に。これ上がったらすごい。あ2枚になった。まあね結構受け気味にやってる佐々木さんのところに1枚あるとはいえ、パーピン置けばイーペーコーもうあったか。パーピン引きあった。パーピン積もりました。見事じゃないですか。メンファン積もう2300流り。パーピンションパイだったんでね、はい、はい、瞬間何千だここが勝りましたね、うん、これはすごい上がりですよ。見事な上がりじゃないですか。素晴らしいですね、はい、判断が、うん、なかなか切れないウーピンだったんじゃないでしょうか。だってパーピンゼロ切れゼロ枚だから、あの、あ、ね、見えてないですかね。見えてないから、うん、本人からは。素晴らしいですね。さあ難入となります。親番マスダドラ三番です。いや今のはかっこいい。かっこいい上がり決めてくれましたね。岡崎さんのイースウソであっという間かと思ったら、うん、はい、思いました。唯一っぽい上がりを選んできましたね。はい。さあ、難入してさあ、今の上がりで増田が A 現状トータルのトップ目、はい、トータルのトップ目までポイントをスコア伸ばしております。まあ、ただまだ上から下まで40ポイントぐらいなんで、うん、全員まだ分かんないです。いや 2回戦はあの内川 の佐々木への1万2000の報酬が効いて一人沈みという、うん、状況です。親番の増田悪くないですね、はい、単用でなんとかリーチもできたい。ドラ受けもできました。来たら最高。ダブナンドライがあるので十分チャンスで、はい、うん、里さんが面白い手配だけどドラか3万なだけにね、なんか思い切ったことしづらいんですよ ね、 そうだね。本一とかはペイ初ドイツでしたね。仕掛けはあるのか。初は自然に泣きそうですけどね、はい、初ポンして、うん、イーマンリャンマンとか引いてきてちゃんと三色ドラ1みたいな手もあるし、うん、さん6万つん切りか。2枚切れでしたね。さあダブナンの何2枚目です。これは泣きますね。内川がシンプルに連想でしょうね。まあもうストレートな上がりを目指してだと思いますね。現状一人沈みだけど、うん、まあ親番もあるし、うん、サンキューの加点を普通にしに行く感じですね。はい。
ぱいでしょう。バスキって目いっぱい初か、目いっぱい初ちょっとね、チーソーからチーできたらね、ターツ切り替えられるから。まず今度ペンチーマン引き、グッと形が引き締まりました。そうですね、打点的には単4まで見たい手配だったんですけど、もう順目的にはめちゃくちゃ嬉しいつも、うん、パーソーも2枚切れだったんで外しやすいですね。おー、スーピンつもぎり、ウーピン2枚切れです。3枚切れになってしまった。小崎さん3色意識が高そうですよね。あー、あ、確かにさっきのね、うん、なんだっけ、あ、刺し子になった、刺し子数枚入れた、うん、はい、3ピン先打ちで刺し子にローピン切らずに1ピン切った時も3色1本みたいな感じだったし、さあ佐々木ペーチャーでペーを仕掛けて、はい、ここも薬薬ドラか、いいシャンテン、それは泣きますね。内川の初もいつ出るかといったとこでしょうか。さあ初も泣けました。佐々木が天敗です。マチャリャウマンペー初ドラ1、須田さんは急速リテンだったけど、これでいいシャンテン。一応久里さん、イーマン引いて関連マンにすると8000点になりますけど、ああ、打点上がりますね。やらないかな、やらないと思います。僕もそう思います。やらない方が良さそうな場面ですか。いや、なんか数字で見たらやる手もあるんですけど、これは 100% やらない、はい、5200、おお、77あっという間に歩が60分まで行きました。薬薬ドライチだけど60分なんで、はい、いや珍しい形でこれはちょっとプレッシャーかかりますね。かかりますね。プレッシャーしかないですね。もうドラが1枚あるだけで7700ですもんね、うん、はい、このイーソンめっちゃ切りづらい、イーソンすら切りづらい、いや想像は全部切りづらいです。あ、そうなんですね。うわ、売っていった、イーソンはいった。まあ現状ね、うん、ラス目だということで、ここは1枚まだ上がりに、片木さん降りでしょうね。はい、数ピンを並べます。佐々木の待ちはリャウーマン、今日もポンできた。これ選択ですけど、はい、ピンズでしょうね。絶対ピンズ。おわー、これちょっと、あ、そうか、嘘、小さな、あ、あとですもんね。いや、通ってないですよね。いや、これ強気強気、もうチーピンがいいってことですよね、これってことでしょうね、うん、狙っている。いや、みんな狙ってきますね。あ、増田天敗です。E ピンが4切れ、はい、じゃあ数ピンが4切れ、あ、外しました。まあ、これは佐々木さんの警戒もありますね。イケイケだったらね、 E ピン狙いでリーチ打ちそうだけど、リャンマンちょっと薄そうですよね。リャンマンが1枚だけか。先輩だ、狙い通り。これは内川さんもお見事。いや、みんなかっこいい、かっこいい、明確にね、カンチーピンがいいから、うん、想像勝負して、はい、うわ、捉えた、チーピン、見事だよ。内川の上がり、AW なんドラ1で3900。いや、さっきの増田さんのカンスーピンもかっこよかったけど、このカンチーピンの腰もめちゃくちゃかっこいいですね。素晴らしい上がりですね。安易にね、ローピンパーピン切る人の方が多そうですけど、うんうん、いや、切っちゃいますよ。さあ、内川の見事な上がりで、何二局となります。親番内川、もちろんね、嘘で7700って言えることもあるんですけど、うん、もうそのリスク承知で戦ってますね。トラチーソーです。その前にイーソーから押してますからね。確かに通ってね、想像2本押してますもんね。そう、ドラターツはあります、メンツはまだありません。謎のボックスの両面嬉しいですね。こちらもメンツありませんが、ドラターツがある。4統一、はい、おっと、チャンステカチュンがあんこ、ハグ統一、なんか狙いたい手配なだけにちょっと難しいですね、まあ、今佐々木さん3球打っちゃったことで、確かに戦時点でも大きいか、なんかしっかり上がりを取りに行こうってなってる可能性ありますね。はい、といいシャンテン、これは数層嘘切りたいですね。5と5つ目、何が重なりました。そうそうそうか、マンズ全部払うはないですか。あー、どっちがいいですか。トイトイ、一応ブロック足りてますよね。トイトイ強めのスーソウーソか、本一強めのチーマンパ、キューマンか。そう、ドラチーソーだから、その部分はね、ターツであるから、か一応ブロック本一で足りてるんで、7799全部払う手はありました。面白いです。どっちがいいですか。ダブナンドライチとかも嬉しい状況ではないんでしょうかね。
ダブナンか、はい、あとダブナンちゃんたドラ1もありますね、うん、そうか、おっと急走マンコに、あそう考えるとスーソーウソの方がちょっといいかもしんない、全部時間のねチートするし、うん、パターンもあるし、いや結構面白い何キルでしたね、面白かったいろんな選択があるような、何キルのコーナーの方にちょっと教えてあげたいですね、確かにこれがうまくいった時の決まり手になるかもしれない、うん、さあ岡崎、おこれでまた新しいパターンが、はい、そうこれでダブナンポンしてちゃんとこうちゃんとさあ飲んでました、ポンしないしない、まあまあ埋まった後だったらねしても良さそうでしたけどね、ドラがね、統一のパターンだったら動かないありましたけど、うん、ドラがね、はい、ターツである状態だから、うんうん、やっぱり何ポンして、うん、まあ一応ね7700のイシャンテンとも取れるんで、なくな普通だった気がしますけど、町は2ピン待ち、マスダさんは2面、うん、まあ2ピンちょっとウーピン握れは嫌だけど、はい、しっかりね、うん、トップ持ち帰ろうっていう曲消化しに行きましたね、はい、これこそなんか決勝ならではって感じしますよね、うん、リーグ戦だったら全然選択危ないかも、危ないかもちょっと勝負点になった、ただ佐々木さんは失点できない、1100点しか浮いてないんで、佐々木さんもこの2回戦沈みで終わるようなことがあるとちょっとね黄色信号灯っちゃうんで、はい、守備班の選択でしたね、守備班の選択になりましたね、うわなんなんなんだねウーマンローマンと打ち出していきました佐々木、増田の町はリャンウーピンです、リャンピンまあまあいいですね、4山瀬戸さんリャンピン重ねたら面白いですよ、あリャンピンウーピン2枚ずついるんですね、ちょっとブレーキだけど、いやーそういうとこである、あーこうなるとリャンピンのバッターボックスか、いやちょっとね、まあまあリャンピンはこれ無理、これは無理、動くならリャンピンになりますね、高すぎるんですよねさあここは増田の上がり、出会いの価値上がりすぎて、リーチ1300ですナイスリーチでした、はい、ナイスリーチ、さあ南三局親番岡崎、それで若干ですが、シャトさんが沈みまで行っちゃいましたね。だね、ウッパか。ただ親番がまだ、俺はそうや控えてるんでね。ドラはローソーです。ドラなし、良くないかな。純ちゃんとかをどのくらい短くですね。はい。あ、ドラドラは佐々木。ドラドラ、組んできますね。マスター、ドラ1でした、リャンメンいっぱいありましたね、うん、早し、そこまで生やしていない、そのようですね、これで順ちゃん諦めてうまくいったら5、6、7、3、色佐藤さんはもう手なりで単用で仕掛けるかどうかですね、仕掛けありますね、ワンズの急所出たらチーしていそいそとかはあってもおかしくないですね、さあ親番の岡崎プロデビューまだわずか4年目の挑戦となっています、うん、リーグは何リーグでしたっけ、いやリーグはあの東北の、あ東北の A リーグ、はい、じゃあこれ優勝できたらもしかしたらあの参戦するんですか ね、はい、あるかもしれないですよね、 C1 に昇級ですもんね、うんうん、はい、優勝者には C1 に、いや C1 って大きいですよね、藤島さん大きいですよ、今 E3 までE3 からですよってありますからね、まあ、今回その東北にこうゆかりのある人が残っていると言ったらちょっと言い過ぎなんですけど、岡崎さんがね東北本部出身 で、うん、で佐々木さんがね東北出身者 で、はいはい、で今増田さんがね東北のプロリーグに出てるんですよね、はい、そうなんですよね、そう決勝メンバーが東北のプロアマ混合リーグにあの全員参戦予定と、はい、増田さんがリーグ戦、そしてあの佐々木さん、内川さんはあのゲスト参戦、ゲスト、ね、ケイト戦への、ね、ゲスト参戦が決まってるんで、はい、全員それなりにこうつながりがあるとか、はい、まあまあ濃淡ありますけど、はい、だから東北本部の、うん、あの連盟はかなり今日は見てる人が多そうなイメージです、ね、はい、うん、ね、東北はね、武藤本部長がいて、あの今すごくこう全員で盛り上がっていますよね、うん、岡崎さんもね、その穏やかな子で、うん、あ、はい、あのいろいろな方から好かれてそうな、うん、うんうんうん、
タイプだったんで、なんかこう愛くるしい感じというか、はい、そうですね。さあ天杯3色に渡りたいんですけど、キューピンが3枚切れなので、それでも、うん、ちょっと弱いんですよね。取らずはしましたね。内川天杯を外していきました。いや、伊佐さん全然単4杯引かない。伊佐さんするのは嬉しいね。ドラ1あるのかな。内川いいシャンテン、まだあるね。伊佐さん、ようやく急所引いた。引きましたね。佐々木ドラドラです。イソが2枚切れだ。そう、これはイソイソで単4になりそう。ビンズはスーピン、いやまた外しますか。いや、どっちもありますね。これは取るかの想像が高いから一旦取ります。まあ、マンズ引き、万引きのピンフも一応あるから。はい、あ、なるほど。もうね、イーソン2枚切れだから3をポンして単野のイシャンテにしたと。はい、佐々木が発進。ポンとチどっちがいいんですか、三浦さん。これはポンで合ってますか。相方がローソな分ね、ポンしたいかもしれないですね。うんうんうん、なるほど。そうかそうか、ドラが鳴きにくい。もう最終形の3ピンローソが弱すぎて、ポンできないからね。はい、マスダもイシャンテン、イスチーマンスチーソー。内川天杯、お、一緒に天まで来ますね。はい、そうですね。小手子か、つもり三個。佐々木はドラドラ、いいシャンテン。ただ増田さんが、小崎さんの星ウッパーピンが4枚切れになっちゃったんで、ちょっと手配の価値が低い。これで選択。いや、でもイースーソーも4枚切れてる。そうですね。それでも縦の枚数でチーピンを切ってほしいが、イスソー目に見えてかなり切られてますね。確かにイスソーがこんだけ見えてるとリャンサ3層が悪くなさそうに見えますね。そうだね。ただ佐々木さんの仕掛けもケアすると難しかったですね。それこそローピンになってもおかしくなかったですね。確かに。あ、まあただ一応立て、これは2位置いってほしいですけど、闇点灯としました。でもうまいですね。ローピン切ってると地位だったし、でも枚数でチーピンがシンプルで、まあ、うん、良さそうではあった。さあ岡崎はローピン、チーピン待ち、出上がりできませんが積もれば3アンコウがつきます。ローピンが1枚だけ生きてますね。今年さんのサブローピンもまだいる、まだいる、うん、3ピンが出たけどローピン1枚。おっと、狙い通りか。最後のパーピン引いて最後の9ピンで上がる。いや、あ、9ピン4枚切れなんです。そうなんです。ただピンフになります。ペンローピンか、でもピンフがつく分ね、スーピン切れるかどうか。久田さんには切りづらいとこですね。パーピンの方が安全そうですか。安全度でパーピンになりますか。まあ、ここはね、はい、テンパイルもらえばよしと。なんなら親もテンパってて、なんかこの結構もう一回増える分には悪くないって思ってますね。悪くないですね、確かに。あー、もうしょうがない、順目が深いんで。景色天杯、増田も K 点を入れました。うわ、スーソー入ってた、ここ痛すぎる。いや、だってスーソーね、こんなに打たれてね。スチーソー自体がめちゃくちゃ薄くなったんで、面前の価値がね、なくなったという判断でチー点取ったんでね、はい、実際最後のね、スーソーでしたね。明日さん、一人の点痛すぎる。ん、積もったかな。積もったっぽいですね。積もった。スーピンの積もは内川です。でも迷ってたんで、はい、この曲もう一回ある方がいいかなっていうのもあったという時間ですか。300、500の積も上がり、現在4着目の内川の上がりでした。それこそね、久田さんの展望状況次第では上がらないとかも考えてありますよね、はい、ただここは内川は上がりの選択を。さあ、まだ順目がちょっとあったんでね、最終手番だったら、 ね、はい、つむぎりというか、まあ、天杯取りだけでもありましたか。さあ、9、4曲親番佐々木ドラローピンです。さあ、500点沈みの最後の親番、小林さん、佐々木さんにとっては一つ勝負どころの親番のはずですね。そ、はい、してでも浮き確保したいとこでしょうか。小内川さんは23,900以上のつむ上がりで、はい、ラス抜けできますけど、で、敗はディーズもチャンタとかですか。なんといつドラはない使っての
さばき手よりで一人沈み逃れみたいになりますかね、この手配だとちょっと現実的じゃないですよね、2400、2300、2900は、はい、まあ一旦終わらせて、はい、どういう進行になるでしょうか。いやでも一応狙ってますね、そうですね、序盤は、まあ、別にナウンで一直線に上がりに行ってもそこまで上がりづらくないですもんね。そう、はい、それが大きいですよね、形がいいわけじゃないのでね。増田さんは上がればトップだから当然上がりに来る、はい、岡崎さんはトップまで一応6300点差ですけど、うん、そこまで無理しなさそうですよね。自然に戸建て狙われるなら狙えるけど、はい、それはあると思います。浮きで割れるなら十分って考えそう、はい、もう軽い上がりももちろん手配次第で、はい、さあこれだけいい形だと、そう引いた場合だけは自分で、うん、終わらせにかもしれないけど、佐々木さんに地位が入りました。はい、動きが入りました。佐々木さんはね、一上がりすれば一旦ね3万点に戻るんで、アンコは嬉しい。アンコールというわけ出るか、発信国士とかないけど、ちゃんと方向ですね。チュントンともに2枚切れ、そうですね、チュントン2枚切れ切らなかったってことはわずかな国士ルート見せるまだ見せる、見てますか、うん、さあドラ引き、ドラ引っこ抜いた、抜きましたね。後輩だったね、岡崎さんね、はい、欲しいところでした。ドラ引いたら一気にトップ狙えますもんね、ありますね。現状はね、リーズも初だと足りないんですよね。形はまだ苦しいか、まあ親の久田さんも仕掛けたし、自分の岡崎さんの手配だと、うわドラドラ、もうパーピンだ、いや佐々木がドラドラ、軽い上がりでもいいって言って発ポンする手もありそうですけど、はい、ちょっとどうするか、チューン重ねてきた、2枚切れなんですよね、2枚切れ、国士はやめたけど、2ピンが今1枚打たれたとこ、あ出る、2枚目どうする、ポンしてちゃんとする、しない、あ仕掛けない、狙ってますね、難しいですこれ、広いのはウーピンで広くする、まあ、テンパった時に、うん、3本にはしそうだけどね、パーソーションパイだから、この E ピン途中もう川に4枚切れていますもんね。1枚 E ピン浮かせときますか、ここでチューンを使いました、うん、まあ、タツは足りてますもんね、はい、6ブロック抜けるかどうか、ドラのローピンもまだ2枚、ああ並べたドラのコテした、パーソーはないけど、近川さんもちゃんと狙うと相当出ないですもんね。ペイ重ねました。ペイは、はい、1枚切れということでまだ山に残っております。あ、引いた、これ狙っちゃいますか、ね、いっぱい行きたいな、形は3万なんですけど、なんかリーズも初ドライチをマックスに見るならローキスを切る手もありますね、ありますね、ウースも2枚切れだし、マスターさんつも伸びない、伸びないですね、ちゃんぽんとかでリーチ行きたいけど、チーマンチーだ、泣けましたね、はい、テンパイ取れて、しかもパーソーはいないけどドラが1枚、はい、パーソードローピンの、シャンポン待ちは佐々木、佐々木ちょっと2フロー目だと行きづらいけど、ただ待ちが読みづらいですこれ、佐々木さんのタイヤをだと仮定すると、うん、近川さんペアンコルとパーソーちょっと危ないかもしれないですね。さすちは二度受けがあるかどうか、うーん、ただローマンポーンしてないので、ね、この瞬間なさそうですね。ああなるほどね、ゴゴロロだったらもうポンとポンで取ってるでしょって話ですね。さあ岡崎はいいシャンテン、結構読みづらいで、3層が通ると何待ちよっていうの、うん、やっぱりね、その6巡目に置かれてるウーソーのまたぎとかが出てくるのかな、これはウーピンがね、ドラ表示の2枚手出しだったことで、ここドラドラとかにも見えてはいるのかな、見えそうですね、ドラと何かのシャンポン、もしくはドラヘッドの何かみたいな、そして今3万が手から切られたことでもう全くわけが分かんなくなりそう、でもなんか3万スライドっぽいですけどね、なんかウーピンローピンのテンパイ取れてたら取ってそうなんで、下田さんはそのマンズのチーマンが食い伸ばしっぽくなって、うん、ないっていうのがあるってことか、となるとなんかドラドラで読むと結構シャンポンでションパイのね、そうそうそう、あの
かちょっと離れた2八が危ないってなって、そうすると結構ですね、パーマンとかパーソーとか、まあ、一応あパーマンションパじゃないか、うん、パーソーが結構一番手に上がる場所ですね。一番手に上がるかシャンポン読みするとね、ちょっとねチーソーとかローソーはもう関連してそうで相当なさそうなんで、うん、うん、テンパイ取れましたよ。はい、岡崎初バックは意外とテンパイ取れました。あ、いますね。サブローピンのシャンポンとかあるか。初バック山に残り2枚切った時にドライ1枚スーピンチーだ、相当ないわ。スーピンチーから入ってる。あ、ないか、ないね。岡崎の上がり2枚いますよ。一応積もっても直撃してもトップわかんないですね。はい、市川さんはまあそうね、さっき言った理由でパーソー切りづらいんですよね。ただ3と5が親の現物、今ただ岡崎さんにもね仕掛けが入ったことで3がちょっと打ちづらくなったけど打ち抜きましたね。あ、上がれない方だ。いえ、数層積もげるんだ、すごい。一応ね、スッチソだけは通ってない数字だったんで。確かに。スッチソ出てきておかしくなさそうですね。マスさんは一応詰まってるのかな。まあ、一応全員に通る牌が難しいって感じですね。3ピンになりましたね。ノーチャンスだったのか。ウーピンのノーチャンスですか。はい。で風呂に1枚入ってると。これもシャンポン候補で出てきておかしくないですね。うん、さっき言ったやつですね。あ、でも落ちましたね。シャンテンキープ。さあ岡崎は初のツモなら上がれます。なんかスッチーソってちょっと違和感ありますね、うん、まあ違和感はある、うん、違和感あるんだけど唯一さ通ってないところだからっていうことで止まりそうというか止まりそう、うん、5566だとスッチーピン引きからのジャント候補欲しいですもんね。飛んだ、入れとくか、はい、入れてとなります。初が最後にいましたね。南四局は、岡崎佐々木2人転敗で流局となりました。これで内川さんの一旦一人沈み。はい、佐々木が原点復帰。ただ1000点しか打てないのでちょっとのんびりはしてらんないですね。そうですね、うん、また継続って感じですね。南四局一本場です。そして今の転敗量で岡崎さんのトップの可能性がぐんと上がりましたね。あ、そうですね、近づきましたね。ドラはスーピン、なんかそのこういう展開がやっぱり岡崎さんに今のところ味方してるような気がしますね、うん、今もね終わらせて別に浮きの2着でいいやって仕掛けが転敗納点でね差が詰まって、さらに今度は安い手でもねトップになれるようになったわけですから、はい、ただ手配はあんまりよろしくないですね。そうですね。佐々木一メンツ、増沢、ダブナン、ナンガトイツ一メンツ完成、上がりいくでしょう。内川は一メンツと。内川さんはリーズもでもね上がれば一人沈み回避できるので、まずはそこをね目指したい。佐々木さんも悪くはないけどちょっと時間かかりそう。増田さんがダブナンポンできれば一番早そうですね。で岡崎さんに難が浮いてるので、浮いてますね。ちょっと後回しにはなりそうなんだけどね、うん、どうだろう、どのタイミングで出るか。市川さんが両面増えて悪くなくなってきた。ただ300-500だとね、はい、ダメだもんね、うん、沈ませることはできない。ちょっと現状はチュンポンしづらいですね。難しいですよね。一応取っておいてドラ引きもあるし、直撃すればいいしって考えてなくてもありそうですけど、悩ましいですか。悩ましいです。これ泣くかどうか。そろそろ増田さんから出そうな、まあ、ワンスルーするかな。ワンスルー多分。うーん、4と1かなり自敗後回りだ。そうですね、かなり自敗ですね。まあ、少なくとも自敗切ってってリーのみではトップ取れないっていうのは大きそうですね、うん、チートイだったり役割重ねてリーチ役割とかでわずかな可能性を残していこうって感じに見えます。これでドラ受けができたんで、はい、自敗切ってもいいよと。
なかなかいいですね。佐々木さん前順ねカンパーピン払いだったんですけど、なんか逃げれのね急走を打つのかなと思ったけど、チートイツのパターンを4トイツで残したら今イーシャンテンまで来ましたね。三走縦に引いて、うん、チートイツイーシャンテンになりましたね、はい、鎮圧も若干ありますね。あただ急走がね2枚切れだから結構そのルートが難しそうなんだけど、1万ドリになるかもしれません。リアンウソとか引いちゃえば、まあでも天敗か。ここで何ですか、まだ出ない、まだ粘る粘る。これ馬切って、ね、これ小さポンしますね。この後だね、はい、この後小さポン、パーソーチーするかどうか。増田天敗ですね、イーソー系は。原品が3切れ、3切れでしたか。3切れだけは取れないね、うん、ダブ何ポンするか、イーソーにくっついて3色かと。はい、1、2、3の3色。しごろっていうほどじゃないですね、つもぎりですね。はい、馬つもぎりました。ついやでもダブ何ポンのイースチーピンが捨てがたい。あ、なるほど、3色の方を見切るとピンズの上が悪くなさそうなんで、はい、むしろ想像はあんまり良くないと、下はね、うん、さあ、いよいよ何出るか。でそうですよね、イースチーピン何をポン、はい、この時のためのイースチーピン。このダブ何ポンだと内川さんも任せる手が若干出てきますよ ね, すね。あ、なるほど。ドラがない500戦以外だったらつま上がってもらえば1000、2000以上なので、んなんか捨て牌状況的にピンズの中ほどのメンツ型は使われそうなんで、はい、うん、委ねても良さそうですね。1000、2000引いてもらえれば順位点はね4点得するんで、1000点払って4点とか3点得するんですよね。さあ、増田のマシ、イスチーピン、スーピンはドラ高めです。どうだろうね、ピンズ間4件になってるからドラゼロのパターンもありそうに見える、ね、見えるね。うわ、このパターン鎮痛になるかもしれない。テンパイ、あ、そうか、そうか、テンパイになっちゃう、取っちゃった、はい、さすがにね、これは取るんだ、ね、ちょっとね、増田さんの捨て牌がパーソーは、パーソー2枚山いる。おっと、これはスーピン積もりました。リーシャンでドラだと満貫だね、はい、2004戦、ダブナン、エイリーさん、ドラドラで2004戦は2100、4100の上がりです。でもね、トータルトップが離れちゃって嫌ですね。エイリーさんを上がって2回戦が終了となります。2回戦トップから増田、そして2着に岡崎、3着に佐々木、4着に内川となりました。続いて3回戦です。